なんかさ、変じゃない？これで本当に合ってんのかよ、祭り。あれ？あの、アシバ。なんか、すごく恥ずかしいんだけど。んなもん、俺も一緒だって。いいからさっさと済まして帰ろうぜ。でも。何ごちゃごちゃ言ってんだ。いいから早くしろってば。何見てんだよ。なんだよ。つうか似合ってね。うるさいな。てめえ見ろ。まだ随分時間があるみたいだし、一階んとこで隠れっか。いいじゃん。夜。ほう、香水もつけてるのか。やめろ。そんな目で睨むなよ。この俺を誘ってんのか。何言ってんだ、ふざけんな。気の強い奴の方が男の制服欲をかきたてるんだぜ。それも計算づくか。バカじゃない。離せよ。知ってるぜ、空が好きなんだろう。俺の体は空の体、俺の心の半分は空の心な、感じるだろう。それに俺ならガキの空と違ってお前を満足させてやれる。あんたも橋場も大嫌いだ。それが嘘か本当か試してみようぜ。やめて、夜のバカ。ラン、夜の裏切り者。僕のこと好きって言ったの嘘。夜は誰でもいいの。夜なんかバカ、夜のバカ。わかった、泣くなって。お前は先に空を誘惑するからだろ。え、夜空に焼き餅焼いてたの。俺を差し置いて空なんかとイチャつきやがって、お仕置きもんだ。僕、夜が僕のこと嫌いになっちゃったと思ったんだもん。だってずっと夜に会いたかったんだもん。